米を食べたいな。でも晩まと食べたいからそんなにいっぱいいらんから。皮膚むけまくっとるで。焦るわ、俺嫌や、ドキドキする。何時間前に受付にカウンターにおっても遅刻しそうな気する。行こう。あ、でもそんな人ごたごたじゃないんじゃない。ちょっとガラガラちゃうんこれ。あのサングラスして全く見えへん。真っ暗。ソリソリ。お、フライドポテト上がってんね、ここ昼夜で。激混みやん。全然空いてないやん。私どこに貼ったらいい？ここでいい？バッグ貼っとったら、見えるようにしようかな、関係。そうするやろ。そうやってもそうやろ、結構いろいろ。すごい、ロンプライ待ってる間まで魚の群れ見ながら。当てたろか、今当てたろか、パッションフルーツ食べてるやろ今。いいな、乗ってくる人のワクワクが見えるわ。ワクワクって出てんもん、吹き出し。どこにする？暑かったら中行こう。あ、そうしよう、うん。飲みっぷりすごいよな。まあ人気ないもんな、日差しが強いと。上のデッキ、はい、とりあえず踊る人。え、とりあえず踊る人。なんか何やともあれ、結局人は島、結局島は人がいいね。うん、人との多分出会いなんでしょうね。よっしゃ、ほな10分着きました。ここ帰ってきたで。帰ってきた、どこ帰ってんのか、行ってんのか、帰ってんのか分からへんけど。あ、チュンポンの駅まで、チュンポンの駅まで行ってタクシーで。タクシーなんかついてる。あ、なんか分からん。How long time to jump on one or another? 30 minutes. Thank you. ほんで今から駅の向かいにあるバッグサービス、バッグサービスっていう謎のサービスを利用しようと思います。バッグサービス何円って？チップ。チップなんだ。あ、じゃあ50円にしとこう。うん。行こうぜ。行こうぞ。ぜひこのバッグサービス利用してみてください。だってすごいね。素敵やな。素敵。横のカフェも可愛くない？まあな。ハイジェットもええな、これなんか。
っちゃ可愛いね、丸めで全部ね。これそもそもが丸めなんやろな。予兆なんこれ。ただいま時刻は6時13分。へえ、ちょっと表から行く。見て、え、こっちこっちあって一緒あるで、これなくない、ないやろ。うん、でも恵みの一滴ってありがたいよな。はい、これ。オレンジやろ。オレンジ。オレンジ。一個ずつ飲もう。喉乾いてる。はい。いただきます。はい。これは、うん、ピュアじゃなくて砂糖入りやった。なあ。シロップや飲むんちゃうんかな。ねえ、ちょっと甘すぎん。大きいバッタイのエビ。え、これすごいな。すごい、結構足ついてたな。でも美味しい。九州からこっちね。ちょっとなんかクローズ感ない、なんかいろんな店。ちょっと、なんかね。かわいそう。あ、チュンポンの町の方に来て、何やったっけな。KFC の向かいのチャオズみたいなやつな。チャオズ。ヤムチャ。ここから出て、あ、この角。クローズです。どこに行きたい。多分ここなんやけど。あ、はい、ほんなら右やろ。でもこっち営業時間外に、どっち道、どっち道ね、どっち道な。ちょっと行きたかった方ね。そうってことはこっちになるんやけど、こっちに行きたいわけね。こう、こうやから。そこか。これをこう行ってこうやろ。そうやな、ありがとう任して、その道とかそういう道案内系あれ、そうやったっけ。うん、こっち感とかそういうの。あれですか。あれじゃん。金。うん、いいや、行こう。どういうシステム？これ。好きなのを取るわけね。そうやな。めちゃめちゃあるよ。でも一緒に入れてや。え、一緒に入れてや。うん、どれにしようかな。これ美味しそう。これゴーヤミンチ行こうか。これ何、一個あんの、ややこしない。そうか、Thank you. あったかいチャーが。やばー。やばい。なんなんやろな、このお茶。ね。これで1ミリ1ミリいくんかな。うん。食後とか。かわいいね。まやな。うん。来ました。揚げもんや。そういうのもある。やばー。いただきます。うわ、すごい。ナンプラーかな。ピリ辛。どうか、甘そう。うわー、何頼んだっけ。これってチリソース。あ、そうやな。あの、ダックのとこにあるやつやな。チリっていうか酸っぱいチリソースみたいな。あー。で、胡椒と醤油やろ、それ。ナンプラー？醤油。醤油？うん。ど
れ行く？これ？うん。何？分からん。出してみようか。うん。お酢や、餃子のタレや。へえー、すごい。ピーチをちょこって乗ってるの。へえー。カニシューマイ。キャニはシーフードはこれじゃん。酢は万能やろ。いただき。うまいやけど、ゴーヤ、おいしそう。食べるの難しいやな。難しいやな、ちっちゃいね、スプーンとフォーク。確かに。これは酢でいくわ。うん、おいしい。エビ置いとくわな。どっちなんだろう。どっちなんだろうね。いや、俺どっちまでも絞れてないぞ。そうなん、何なんだろうぐらい。うん、うまっ。そうなん、どっち、何なんが、あ、こんなんなんや、うまってなった。こんこんや、うん、あ、なんかおったな、こいつ。あ、いいね、いいね。第2陣はこういうラインナップや。こういうラインナップ。ではこいつ割ります。はい、ロールマン、ロールマン。え、何、え、カオニョみたいな。まさかの、うん、このこれつっつけてたらないじゃん。え、無地ね。うまかったね。オーブンが、タオライでしょうかね。え、安っ。オーブンが激アロでした。オーブンがギリギリや、なんて名前か。コティア。オッケー、コブンガップ、行こう。ラムコティアやって。ラムコティア。タイは一生終わらんな。まあの、ヤムチャ屋さんは、ほんまにうまかった。星5。全部スイーツこれ。え、バナナ？さっきと出たやつやん。はい、フィフティーン安っ。20出したら、はい、スプーン入れてくれた。コブが5バツ。ナイサー。ちょっとそのまま最初、うん、食べていい？うまい？俺味想像してへんから、うん、多分もう想像通りやと思う。マジで、うん、ココナッツ入れていいと思う。いい、じゃあ入れよう。おいしそう。いただきます。え、ドロンドロンなん、豆乳、何これ。うん、うまいな。うまそう。何円やったん？ 20 バーツ、うん、安っ。箱いっぱいにさっきのニラまんじゅう、大根餅大根餅みたいなニラの、ね、すごい美味しかった。あげてくれて、もう一つ頼んだよかったかなと思ったやつ。あれ箱パンパンに入ったの。そんなわけないやろ。
道具箱やこのあれ机に乗ってるやん。あ、ここがあれだ、ニラ大根まんじゅうの製造所。何がやばいかって、うん、これ無限ループやん、うん、をオートマティカルにこう一品に皿に仕上げた作品。塩ネギとスイートコーン。スイートコーン行き過ぎたな序盤に。やばい、間違った。無限ループ崩れた。無限ループ崩れた。どうぞ。お腹もいっぱいやな。え、お腹もいっぱいやな。どうするか。水あるから。お、いい音してる。え、分からん、それっぽいとこお願いします。ダイビングみたいになってる。行きましょう。時刻表見えた？86番。一回これやチケットやって。プラットフォーム、こっちがプラットフォームってことや。でこっちでチケット買ってプラットフォームってことや、多分。カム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 。あ、こっちですか。カーナンバーは14。14？うん。お水って持ってくれてる？持ってへんで。どこに？え？うわー、やばい、デスゲームやな。水買ってくるわ俺。買ってくるわ。任務やん。ウェー。どっかに落とした水。Thank you. Thank you. Thank you. 裏道。説明する。まずこれ一つ。レイポテトチップスも大手やねん。どこのやつか知らんけど。サワークリーム。サワークリーム。ああ、え、レイってあれだっけ？あ、30バーツぐらいで買えるブランド？そうやな。いや、じゃあでかいパックは45バーツかしてる。もうすでにタオトで。あ、そうなんや。最安のやつではないやつ。もう一番ちゃんとしたやつ。カルビーみたいな。なるほどね。はいはいはい。めっちゃいいやつ。オッケーオッケー。で、でこれ黄色いやつ。エンドウ豆くん、緑くんのエンドウ豆。この前食べたやつのちゃんと元祖豆バージョン。え、ミニパックやしな。ミニパック、これおのおのあの部屋に持ち込んで食べたやつ。あ、それだけや。ありがとう。
やっぱ俺はさ、ポテチはもうサワー、それ何やったっけ、オニオンサワーやったっけ、サワークリームオニオン、なんてオニオンサワークリームオニオン、うん、サワークリーム、サワークリームっていうんかが一番美味しいと思う。プリングルスもあの緑、あれがうまい。プリングルス買おうかな。電車なんか売ってないかな、プリングルス。売りに来たら速攻買ったろ。え、食べて、そんな感じやったっけ。懐かしの味だと思うで。うん、結構懐かしの味やんな、うん、でもモサモサするんだよ、日本のやつに。モサモサするな、うん、そうやね。でちょっと豆臭いっていうか、いや、うん、これのちょっと A 版が売ってたらこれまた買うわ。 A 版って何。このプーケットで見つけてん、これの E 版。かっこいい。どっか荷物どうしたらいいか聞いたい。どうしたら、だってここにどうやって置くの。人間落ちへんようにじゃん。うん、ちょっとおのおの立て、そしたら寝ましょう。眠たくなって心地いいね。心地いいな。で、朝6時にバンコクやな。また明日。おやすみなさい。